こちゃん、あちゃんぱちゃん、あちゃんぱちゃん、こんにちは。たまちゃん、こんにちは。ゼロ四八二三。たくちゃん、いつもありがとう。ナイス。プーさん、よしぼーんって、ありがとう。こちら、にゃんにゃんちゃん、こん。ワニーって、つーちゃん、こんにちは。ありがとう。ありがとうね、みんな。今日も暑いね。お勝手のエアコン。どうって、まだ使ってねえよ。すみちゃん、こんにちは。よく聞く。一瞬運転やったけどね。エアコンどうですかって。聞くけどね、やっぱりこっちの方が、たまちゃんかわいそうでしょ。こっち来た。ぶどう、みかん、パスタちゃん。こんにちは、よしえさん。ありがとう。丸尾さん、ナイスしたよ。たくちゃん、埼玉暑いですって。暑いね、今日もね。ひろゆきさん、よせさん、こんにちはって、いつもありがとう。暑いですね。ロッコちゃん、よせさん、こんにちは、ナイス。日立暑いですって、そうですね。あすみちゃん、いつもありがとう。ナイスポチって、ありがとう。飲み物を飲んでねって、ありがとうね。ハッチーさん、こんにちは。暑いね。ナイスポチって、ありがとう。いつもハッチーさん、ありがとうございます。ありがとうね。水分、体に気をつけてね、ハッチーさん。こちら、ケイケイちゃん、ヨシエさん、ナイス。ウーちゃんもナイス。ありがとう。ありがとう。サイポーちゃん、どうもって、ありがとうね。毎度、アリマッコちゃん、こんばん、あれ、こんにちはって、ごめんね。ごめんね、流れちゃってごめん。マリちゃん、ヨセさん、こん、今日も配信楽しみ待ってたよ。ありがとう。ナイスしたよ。ありがとうね。ハッチーさん、ありがとう。おばあちゃんもねって。ありがとうね。ありがとう、ハッチーさん。ふわふわちゃん、ヨセさん、喉痛いの。大丈夫って、ありがとう。ありがとうね。飴舐めながらやるよ。ありがとう。いろいろね。今日もね、今、生協来たのよ。生協。だからさ、今日、じじいがね、デイサービス行こうと思ったけど、言えないのよ。たまちゃんかわいそう、一人で。暑くってね。ほいで、生協も来たし、じじいが仕事で、今日はね、デイ休んだの。そういう事情でね。はい。ありがとう。藤村音響さん、こんにちは。ナイスポチーって、いつもありがとうございます。社長さん、いつもありがとうございます。ドビちゃん、エアコン、何時頃までかかった？そうね、9時半。もう、10時かかったよ。ランプつけて。すごいよ。6時半から。だからね、あっちこっち電気つけっぱなし。昼間だったらね、電気とかつけなくてよかったんだけど、すごかったね。あれじゃ大変よ。ひろゆきさん、よせさん、仕方ないよ。プーさん、おごとだってね。ゆなちゃん、いつもありがとう。よせさん、ナイスポチッとって、ありがとうね。うせんにこ、ありがとう。まりちゃん、声がガラガラ。だけど、大丈夫。そうなんだよね。こういう声になっちゃうのよ。ね、こちら、金のメガホン。ニコ、ありがとう。ありがとう。ヒーコちゃん、ヨセさん、こんにちは。ナイスポチッ。ありがとう。ヒーコちゃんもいつも、ありがとうね。かわいいね、にゃんこがね。ありがとう。こうちゃん、で、木曜だけしか行かないのって。そうだよ。今日はね、理由があって休んだのよ。たまちゃん一人だとかわいそう、暑くて。私がいればさ、冷房入れられるし、生協来る。慎吾なんか、いてったっていないかんね、もうとっくにね。だからダメなのよ。やってくれる人。ゆり子さん、よせさん、無限さんがコラボ、したいらしい。いやいやいや、無限さんとじゃ、ね、格が全然違う、ゆり子さん。
無限さんすごいもんね。そうだね、うん、ありがとうマリーちゃん、無理しないでって、ありがとう、うん、どブーさんどうもってね、ブーさん先ほどありがとうございましたって、え知り合い、うん、いい子ちゃん、よしえさん、昨夜、うなぎ食べない食べない、買ってきてくんないよ、慎吾全然だよ、自分のことばっかりだよ、ひろゆきさん、リスナーさんたくさんいらっしゃる、いいことですよ、ラブラブチューチュー大好きだって、ありがとうありがとうね、にゃんにゃんちゃん、暑いし体も重いねって、ほんとだね、暑くっちゃどうしようもねえね、もう今盛況さん来たけど、ああいうお仕事も大変ね、外でね荷物を下ろして配ってんのよ、気の毒ね、暑くてね、ほんとご苦労さんってね、今日は違う人なのよ担当が、だから聞いたらね、あの今新人が入ってね、独り立ちするまでね教えてるんだって、うん、藤村音響さん、余生さん、ほんとね暑いから水分きちっととってよって、ありがとうございます、ありがとうポチーって、ありがとうございます、ありがとうプーさん、余生さん、夏と冬どっちが好きって、どっちだろうな、冬も怖いね年寄りはね、だってさ筋肉とか硬くなっちゃうよ年寄りね、うん、寒いもんね、うん、そうだね、なあのね若い時はね冬が好きだった、冬若い時はね、だって汗びっちょりかいてさ毛がじりじりになったら嫌だもんね、年取るとね、そうだね、私なんてほら外出られないから、うんね、若い時は本当あれだよ冬が好きだった、でも年取るとさ冬も怖いんだよね、うん、暑いも嫌だけどねブーさんね、うん、どっちがいいんだろうな年取ると、でも筋肉とかは暑い方が柔らかいな、うん、ね、うん、にゃんにゃんちゃんわかるって、あ、あけたんありがとう、よせさんこんにちは、大雨警報出て、います、そうだ、うん、関東もそういえばさ今天気いいんだけど、うん、新聞では雨になってるんね、どっちが本当だかね、そうだね、高菜ちゃんエアコン工事だけで収まりましたか、うん、工事、そうそう、あのね前来た時ね3,000円払ったのよ、慎吾が本体以外にね3,000円払ってさ、昨日のはね8,800円っていうのはねカバーだって、こういうカバーがつくじゃん、こういう外壁にあのカバー代だって8,800円ね、そう高菜ちゃん、はい、昨日は8,800円で収まりました、はい、ひろゆきさん、慎吾さんはって、慎吾いないよ、もうとっくにいない、うん、どこ行ってんの、配信やってないでしょ、うん、何してるかわかんないのよ、あにゃんにゃんちゃん高いよねってね、うちのカバー、あ、プーさんつけなかった、うちカバーつけなかった、そうなん、あの外のさあれがあるでしょ、あれをか隠すカバーだって、うん、なんか配信してませんって、そうなんだ、じゃあお昼かなんか食べてるんかな、そのうち配信するんじゃないの、あの子もわかんない、何やってるかわかんないよね、ご飯食べ行ったんじゃない、多分もうね気がついた時にいねえんだよ朝ね、すごいね、あ、みーさん、よせいさんこんにちは、ナイスしましたって、ありがとうございますみーさん、
今日も暑いね、うん、あったく毎日ね暑いね暑いねだよね、うん、本当は今日ね正規あのデイサービスだったのよ。でもねおじいさんがほらお仕事になっちゃってたまちゃん一人じゃかわいそうよね。あのそこの窓を少し開けといて やればだってさ生協は来るしね。慎吾がしっかりしてればねデイサービス行けるんですよ。あの子当てになんないかんね。本当にうちのこときちんとできないね。慎吾にさ母ちゃん今日デイサービス行くからたまちゃんにねクーラー入れてやって、クーラーだって慎吾こっち来ないからダメだよね。あとは生協来るから冷蔵庫しまうもんはしまって、ちゃんとできる子だらいげたんだよ私。でもあの子できないからね私が休んだのよ昨日ね。あの朝だと用意じゃないから昨日お電話したそうね、うん、でもね、うん、あれだよ、うん、あの値段は変わんないのよ私介護だから、うん、介護っていうのはね行っても行かなくってもね同じ値段払うの。週に2回行っても1回でもね、あのね、あ、介護は違う、私支援だ支援、逆だ、うん、介護はね行った日だけでいい、行かなきゃ払うといい。だけど私支援になっちゃったんだよね。っていうことは行かなくても1ヶ月分払う、うん、だからね、ただあのお弁当が650円、昼食がね、それがないだけ、あとは値段同じね。そうなんです、うん、ありがとう、うん、こちらグッチさんだっけ、こんにちは、ありがとう、グッチさんだよね、うん、そうだよね多分。藤村音響さん、おじいも暑い中お疲れだね。そうですね、うん、昨日酔っ払ってね参ったよ、うん、参ったね、うん、あれにはね、あれだってさ日本酒飲んだんだよ、だから腰が立たない、困るね。あ、グッチさんありがとう、メガホンありがとうございます。え、ミーさん、ワッチくんメガホンありがとうございます、ありがとう、グッチだよって、そうだよね、こないだおさったもんね、ありがとうありがとう、ミーさん、ワッチくんメガホンありがとうございます、ありがとう、宇治村音響さん、昨日はすごかったねって、そうなのよ、酔っ払っちゃってさもうどうしようもない、あちこち電話してね、その前もそうだよ、もう2日になると私頭おかしくなるね。あ、飲みすぎると困るね、日本酒ってああなるんだね。ね、今日はさたまちゃんと私だけだから静かだよね、うん、ありがとうありがとう。こちら何、七市の石油王さん、ナイスって、ありがとうございます、ありがとうございます、なんかビールありがとう、ビールありがとう、七市の石油王様ありがとうございます、ありがとう ね。こちらブーさん、エアコンカバーめった高いからつけなかったよ、そうなん、うん、こちらタンタンタヌキプラプラちゃん、おっかさんナイスをしたけんねって、ありがとうありがとうね。あら高木ブー子さん、こんにちは、初コメって、あらあらあら、高木ブーさんじゃなくてブー子さんなの、かわいいね、初コメさんありがとう、よろしかったらナイスよろしくお願いします、ありがとうございます、ありがとうね、うん、ゆきんこちゃん、相原追い出して慎吾にこれからやってもらいましょう、あ、慎吾絶対できないと思うよ、今日だって慎吾がしっかりしてれば私で行けたわけよ、たまちゃんの面倒見てさ、生協来たら冷蔵庫しまうもんとしまなくていいもん、そういうことあの子きちんとできない何事もね、だからさ
いつもはおじいがいるからデイサービス行けるんだけど、今日はおじいが仕事なんだよ。おとたまちゃんかわいそうね。ありがとう。あ、こちら。お疲れってまるちゃん、高木ぶうこさんナイスしたって、ありがとう。にゃんにゃんちゃんありがとうございます。いつもお疲れ様って、とんでもないです。にゃんにゃんちゃんありがとう、ありがとう。お前がお前がお前がアラブの石油を、ウィンズ、ビル・ゲイツ、ソフトバンク、ソーマセス、音楽花火、音楽花火ありがとう。にゃんにゃんちゃんありがとうございます。ありがとうね、ありがとう。にゃんにゃんちゃんありがとうございます。ブーさんおーってね、藤村音響さんパチパチって、スミちゃんすごいってね、あ、ひろゆきさん花火ナイス、あ、ニッキーさん花火きれいだ、こんにちはって、きれいだよね、すごいきれいね、きれいだね。たまちゃん気持ちよさそうだよ、見るね、私とたまちゃんがほらいるときはこうなの、穏やか。たまちゃん寝てるでしょ、気持ちよさそうにお布団に寝てるよね、うん、私がねいなかったらね、たまちゃんかわいそうよ、だから私休んだ、うん、たまちゃんのためね。慎吾はこんなことしないから、もうどっか行っちゃってるから朝ね。あの子はね自己流なのよ、ね、自分のことしか考えてない、ね、うん、だからねもうどこにいるか分かんない、何も言わないでね行っちゃうのよ、うん、所定の位置かわいいってね、私がいればここに、たまちゃん静か、おじがいるとねほんとしつこいからね追い回したりね、ね、大胆に言ってあの掛け布団見てうんこみたいにひんまるまってさ、汚いんだよね、酔っ払いね、ね、やだね、なんか曇ってきたよ、雨降るんかなね。こちらタンタンタヌキ、ブラブラあふわふわちゃんリズン花火ナイスってね、あ、親子もの山暮らししたらいいだっぺよって、ほんとね、うん、そうだね、うん、その通りだ。ひーちゃん、よしえさん、こんにちはって、こんにちは。あ、ナイスしたよ。ありがとう。ありがとうね。あら、雨が割れてるわ。うん、ね、うん、マックロさん、よしえさん、どこに寝てるんで、うん、私そこの一畳のとこだよ。こっち側の襖のこっち畳に寝てる私、うん、畳そうだよね、うん、僕もダイエットをしました、今10キロ以上痩せました。あ、そうなんですか、うん、すごいですね、うん、あんまり食べなかったんですかね、うん、10キロって大変ね、結構ね、うん、痩せるのね、うん、熊の子ちゃん YouTube から来ましたって、ありがとうございます。初コメありがとうね、よろしかったら初コメさんナイスよろしくお願いします、よろしくね、うん、ありがとうございますね、ナイスしますねってありがとう、ありがとうね、うん、ひろゆきさん食べませんでした、そうなん、うん、すごいね10キロはね、うん、すごいよ、うん、ひんちゃん今日は浮気やってでお休み、そうだよ、うん、浮気ある、うん、だから誰もおじいがいればねで行ったよ、うん、いないんだよ今日仕事ね、いつも木曜いるんだよ、だから
いればね、私行くんだけど、おじいないでしょ、しんごいないでしょ、ほんとたまちゃんかわいそうよね。暑いとこさ、ガラそこの窓開けときゃいいなんてかわいそうでしょ、たまちゃんがね。ほんでしんごだって当てになんない、もうどっか行っちゃってんだから、うん、あの子はきちんとする子じゃないからね、なんでもね、うん、だから、うん、ポニーテーラーちゃん、あれ、ごめん、今日はタマちゃんと二人、そうだよ、タマちゃんと二人、うん、いつから、1月から始めて、時点、現在時点で、ってね、うん、みーちゃん、女性さん、うん、室外機、どれほど、うん、どれほどするからご、ゴキが、うん、室内に入ってくることある、あるよね、ホースにもカバーした方がいいよ、100円金で売ってるよ、あの穴んとこね、蓋するやつね、うん、そうそう、あるよね、うん、いつまでもあると思うだ、親の、うん、思うな、親と金の玉、金の玉だってね、そうだね、うん、その通りね、うん、今日は掛け布団おんまくって大変だったねって、うん、昨日はね、今だって見てよこれ、こんな汚い座敷ないで、見てほら、シーツはおん丸めて、敷布団のカバーが丸見え、枕は小汚たね、布団はおん丸めね。たまちゃんはいいよ、私ゴロゴロかけてやったから、あの座布団こないだのうんちの取り替えていい座布団ね、たまちゃんにやった、うん、こうしたらね、あの座布団をね半分に折ってでしょ、枕にしたん、あのじじ汚いよ、綺麗に取り替えたばかりのさ座布団カバー半分に折って枕カバーにしたん、枕の代わりに、だから私汚いからねゴロゴロかけた、うん、いちいち洗ってられないで、私もそんなにね、私だってね大事で動いてるんだから、みんなに面倒見てもらう立場が逆だからね、このうちは、うん、見えるでしょ、あんな汚い座敷ないで、そうでしょ、もっとねきちんとしてれば部屋ってね、うん、綺麗だよ、あちゃーってね、汚ねえなって、汚ねえでしょ、うん、ね、やだね、役立ち、最近みんなこちらの家族の動画ばっかり送ってくる、拝見しに参りました、悪いけどって、そうですか、うん、あつこめさん、うん、あつこめ、ありがとうね、よろしかったらナイス、よろしくお願いします、えーみーちゃん、たまちゃんコロコロして、でね、かわいいでしょ、あ、ぷりこさん、いつもありがとう、よせさん、昨夜バタバタしてました、そうですか、ナイス、はい、今しました、ありがとう、ありがとう、プリコさん、ありがとうございます、タンタンタヌキブラ、猫は留守番できるっぺなって、うん、一人じゃできない、私かわいそうだから一緒にいるんだよ、うん、感想でしょ、あ、みーちゃん、あ、忘れた、ナイスポチって、ありがとう、ワウワクマちゃん、ありがとうございます、ありがとうね、ありがとう、うん、あ、いなりんちゃん、メガホンプレゼントって、ありがとうございます、ありがとうね、ポニーテーラー、よせちゃん、お父さんの思い出の大事な和室のテーブル傷つけてって、そうだね、もう問題、もうダメだからあの人は、うん、ね、酒飲んでるから、うん、あのね缶チューハイじゃならない、酒
一升瓶飲んだ昨日。だから歩けなくてよたよたね、酒にやられるんだね。今日も来て飲んだら嫌だな、めったかわいそうだってプーさんね。アスカちゃん、ヨセさん、こんにちは。ナイス押しました、来ました、ありがとう。いつもありがとうね、アスカちゃん、うん、ナイスありがとう。暑いね、ポニーテラちゃん、一生瓶酒捨てました。捨てれないよ、どこへ隠せばいいか、隠すとこあるかさ、慎吾の部屋置けば平気だけど、まだ捨ててないね。困ったね、あれ飲むと絶対もう2日間だからくたびれるよ私。今日いなくてせいせいするね。いないとさ、たまちゃんと私だけでしょね。し、私ね、あいつがいつもここにいてね、テレビ鑑賞してるから木曜だから出入れるんよ。だけどいないってことは、慎吾がその代わりをしてくれれば行くよ、デーに。慎吾絶対しないかんね。分かってるから。もうね、どこ行くでも何でもなく、黙って行っちゃうから。ね。全然自分のことしか考えてない。本当だよ。ね。帰ってきたら、絶対飲みますよ。本当。みーちゃん、日本酒飲んだら、また、うんちしちゃうよ。うん。すごいよね。しょんべんは食ったらすし。何回便所掃除したか分かんないよ。私もくたびれちゃったよ。ほんで食ったもんはみんなここ置きっぱなし。おいで、クーラー直し来た人がいるから、私はね、一緒になって、お買っていて、お椀を洗ったりね、あとは食べたパックをきれいに洗ってね、やったよ、うん、私反対に疲れてるようなもんだよ。私面倒なんか見てもらってないよね。ある程度自分、今だって生協さん来たからね、冷蔵庫入れるもんは入れてね、入れなくていいもんはちゃんとね、トイレットペーパーとかさ、私がみんなやってんだよ。親のすねっかじりだーってね、タンタンタヌキさん、うん、こちら、はちこさん、はちこさん、メガホンありがとうございます。ありがとう、ありがとうね、かいちゃん、ゆうせいさん、いつも頑張ってるよって、ありがとう。タンタンタヌキさん、これ親虐待だってね。そうだよ、そうに言ってたもの。指なんだっけ、なんだっけ、あれ役場の人が、私ケミで払ったからね、7月1日のやつ、私持ってけないから、もしよろしかったら取り来てもらえますかって言ってきてね、こういうのはって言ったら、あ、金銭的虐待だから相談した方がいいですよって言われたよ、うん、でも自分の子だからね、しょうがねえじゃね。相原さんに買ったシャツあげないよねってね。そうね、みーちゃん、おじいちゃん酒飲まない日ないのって、ないない、毎日飲むよお酒、うん、もうね、お仕事でも飲むんだよ。1時半から6時半って午後の口だとね、もうね、もう藤間と10時半頃まで寝てて、あっちで缶チューハイ飲んでくる、おいでまた弁当買ってきて、ここで弁当食ってまた缶チューハイ飲んで、だから仕事行く時缶チューハイ2本飲む。そうね、そのぐらいだったらまだ酔っ払わないんだよ。酒が入るともうダメ、腰取られちゃって立てないんだよ、張ってあるって。ほんであっちこっちぶっついてさ、こないださ、
廊下にある私のほら竹があるでしょ、あの小さい竹、あのさ廊下のさあのあなんだっけカゴ、カゴにケツ突っ込んじゃってポコーンって、恐ろしいよ、私のものみんな壊されちゃうね、酔っ払ってさケツ突っ込んじゃったんだよ、あのカゴの中にね、そうだね、つーちゃん毎日めった飲んで困りますね、そうですね、相原さん仕事か、ああ仕事あいない、今ゆせいさんもいくら気が休まる、休まるよいないと、うんね、たまちゃんもいい気持ちで寝てるでしょ、あそこにね、たまちゃんね、ああに気持ちよくしてるときは私絶対いじんないから、おいでねご飯食いたいっていうときはここ開けてやるしね、うん、自然が一番いいのよね、ああ今日は気持ちが清々する、ジュリーちゃんストレスの原因だからね、相原さんそうなんだよね、普通の家族じゃないねあれはね、うん、普通だったらね私怒んないよね、私だってね鬼じゃねえんだからさ、普通だったら怒んないでね、普通じゃないから怒るんだよ、そうでしょね、アルコール依存しちゃってるんだね、体が心配だ、そうでしょ、うん、タンタンタヌキさん草むしりしてくれたんで、うん、昨日ねあの外の方ねちょっとやったよね、あれから飲んだんじゃね、また、うん、おいでさ友達に電話してたよね、ここでね、うん、どうでもいいような電話だったね、うん、今は塗り絵の時間かなって、時間そうだね29分か、29分ってことはね、ね、午後の体操、午後の体操かも、うん、29分、うん、そうだよ、おいでね、うん、2時ね、うん、29分、午後の体操してみんなで歌歌ってると思う、俺で、ね、2時ね、2時に20分頃になるとみんなね午後の活動になる、うん、カラオケ一人で歌いたい人は歌って、あとはあれだよね、なんだっけ、ゲームだらゲーム、うん、そんな時間だね、うん、時間帯としてね、そうだね、うん、逆立ちさん素敵な配信ありがとうございます、そんなことないです、ありがとう、風船ありがとう、ありがとうございます、ありがとうね、うん、タンタンタヌキさん何しても怒られる、酒に逃げたんだっぺなって、そうじゃないよ、逆だよ、酒飲むから怒られる、飲まなきゃ怒んないよ私ね、普通だったら怒んないよ、常識ないでしょ、だってあの布団見て汚いでしょ、あんな汚いないよね、シーツをきちんと真っ白いのをかけてさ、おいで掛け布団見て、あのかわいそうだよ、汚いよ、私逆だよ、ちゃんとしてる男なら怒んないよ、逆ですよ、文句言われるから飲むんじゃなくて逆ね、クリーミーちゃん、よせいさんこんにちは、ナイスしました、いつもありがとう、クリーミーちゃんありがとう、ありがとう、みーちゃん、よせいさんの家の壁にヤモリの巣があったよ、笑うって、
ってね、うん、今さヤモリ 見なくて済むのよ。お買ってやってないから。お買って電気つけるとねヤモリが来る。電気つけないとさヤモリって来ないからさ。そうだよね、こっちでやってるから。そうだね、うん、ひんちゃん草抜きのあと隠れて日本酒飲んだね。急に立てなくなった。本当だよね、うん、そうだね、多分飲んでたんだよ。だって草あっち外に出た時動いてたもんね。あれから飲んだんだよね。ということは一升瓶あそこにあるから。今までよく飲まなかったね。もうとっくもらったんだよ、うん、よく飲まなかった。金がねえんかな。金がねえからあれ飲んでるんか。こないだパチンコで3万吸ったって言うから、ほんでタクシーで帰ってきた。金がねえんじゃない、だから飲んだんじゃない、違う。でのカラオケ、よせさん歌うのって、うん、歌うよ、うん、ミニャーちゃん、うん、よせさんこんにちはって、あれ消えちゃってごめんね。エアコンの取り付け来た時飲んだってよって、うん、取り付け来た時はもう飲んでもう寝てたよあそこへ、うん、エアコンの人と全然合わないもん。あそこへゴロゴロ寝てたよ。エアコンの人とは全然合わない、うん、もうね起きないねよあれは、うん、めった金がかかるわって本当だねプーさん。草むしりする前なかなか見えなかったでしょ。草むしり前に飲んだと思う。ああ、うんうんうん、出てこなかったよねこっちにね、うん、そうだね。それから聞き始めたかな日本酒が、うん、高木ブー子さん何の曲歌いますかって、うん、うん、いろいろ歌うよ、うん、演歌だよ私、うん、ね、ひーちゃんお金がないから酒は残ってるのかなって、一升瓶だからうんとあるよ、うん、あるよね、あるんだよ。困ったね、ね、頭使わないで生きられるっていいね、ね、猫田さんこんにちはって、ありがとう猫田さんこんにちは。いくらかさ曇ってきたよね、さっき晴れてた、うん、ジュリーちゃんお酒流しちゃいなよって、うん、そうなん、うん、マリちゃんメガホン10個ありがとうございます、ありがとうね。タンタンタヌキさんワイワイ食べることしか考えてないんだってよって、そうなん、うん、ワイもそうだで、ワイも飲まねえで酒は、ワイも飲めねえ。ワイはね喉痛いから飴舐めて、うん、ポカリ飲んでるよね。ワイも酒は一滴も飲めねえ、もうだよね、うん、飲むかね、うん、金がなきゃ飲むよね何でもね、うん、塩田さん吉江さん雨好きだね本当ってね、うん、うん、あのねこう喋るとね喉痛い、うん、コメント読んでるでしょ、どうぞね、だからね雨舐めるんだよ喉飴、うん、みーちゃんよせさん、おいしいって言った。金のミルク、ハマってるよって。あれ、おいしいねって。うん、あれおいしいね。私は今ね、龍角散のど飴っていうのを舐めてる。ハッカだよ、ハッカ。ね、うん。ハッカのやつ。うん。
ね、なんか曇ってきたで。まったくね、今少しね、綺麗に手入れすればね、綺麗な庭なんだけどね、めちゃくちゃだよ、ね。ブーさん、めったアイドリングだよってね。あ、ゆかっちさん、よせさん、ナイスした。子供が夏休み、イライラが限界です。わかるよ、子供さん可愛いけどね、子供さんって育てるの大変だよね。あ、飛んでまったり、しっちらかしたりね。うちの子もそうだ、そうだって言ったもん、父親が。慎吾はね、何をね、何で遊んでも片付けたことができないって、おじいさん、通信表に書いてやったよ。うん。昔からそう、なんかね、ね。ゆかちさん、よせさん、ナイスしました。ね、ありがとう。ありがとうね。可愛いけどね、子供さんね、イライラしますよね。ほんとね、みーちゃん、龍角さん、一時的手に入れなかったね。中国が爆買いして、あ、そうなんだ。あ、龍角さんのダメ、そうなんだ。そう、中国の人が来て爆買いしたんね。そうなん。あ、マチョコちゃん、ヨセさん、こんにちは。ナイスをしましたって。ありがとうございます。マチョコちゃん、ありがとうね。いつもありがとう。ね。今日はさ、タマちゃんと二人よ。今日デーだったんだけどね。マチョコちゃん休んだ。なぜかっていうとさ、じじいが今日ね、仕事なんだよ。そうとね、たまちゃんかわいそうよ。一人でしょ？私がいれば、今クーラーつけて、あそこの座布団の上で寝てるのよ。ね、私がいなかったらかわいそうでしょ。ほら、ね、寝てるよね。ね、ね、私がいればさ、ちゃんとあんやって寝てるしさ、ね、あれよ、誰もいないとこじゃさ、たまちゃんかわいそうだからね。ほんで慎吾がね、しっかりしてくれれば、そうだよまちょこちゃん、慎吾がしっかりしてくれればね、私で行ったんだけど、慎吾とっくにいないもん。どこ行くでもなきゃなんでもない。生協は来るしさ、誰もいなくちゃ困るじゃん。だから私がで休んだ。誰か代わりしてくれる人いなきゃ困るもんね。そうだよね。エレンさん、片付けられない病気ですか。そう、慎吾ね、静かだねって。そう、おじいがいねえと静かだよ、まちょこちゃん。最高だよ、ね。部屋は汚いよ、向こうの部屋。見るもや。こっから見えるから、頭へ来る。でもね、物体がいないからいいよ。ね。あの布団、だらしないね。あれ人間じゃないよ、あんなことするの。汚いね。ね、静かでいいよ。いつもいないとこ、静か。たまちゃんもね、ぐっすり眠れる。クーラーついてるしね。でご飯食べたきゃここ開けてやるしね。ねえ、慎吾さんなんかどこ行ってるんだか全然わかんないからね。みーちゃん、たまちゃん、おばあちゃんだから安心だよね。そうなんです。安心して寝てるね。おじいだとね、ああいう寝てるのわざわざ抱っこするんだよ。かわいそうだよ。嫌で逃げちゃう。そうそう。廊下に逃げたりね、外に出ちゃうのよ。私だとね、ああやって気持ちよさそうに寝てる。
ね、あとね、ご飯ももう見てきた。たまちゃんのご飯、お水を取り替えてやってね、私起きて、あれだもんね、自分で薬飲んで、たまちゃんの、お水取り替えてやって、キャットフードくれてね、ちゃんとして、おじいの布団は私にはできないから、あんな汚いの。ね、はい、猫田さん、あ、プードルちゃん、ありがとう。こちら、ナイス、ありがとう。プードルちゃん、ありがとうね。風船、ありがとう。ありがとう、いつもありがとう、プードルちゃん。猫田さん、ケイティ、ありがとうございます。ありがとう。ありがとうね。はい、ジュリーちゃん、相原、昔片付けてたのって。まあ、昔もやらないね、昔はね、やらない、あのね、私、調整会行った時、彼女がいたんだよ、あいつ、彼女、女がね、洗濯物取り来たって、寮に、それでね、寮にね、洗濯物取り来て洗ってくるんだよね、女がね、昔からああいう選択しなかったんじゃない、だからできないんじゃない。それでその女がね、旦那のある人、旦那がいる、旦那が送ってくるんだってアパートまで。すごい旦那ね、自分の母ちゃんを送ってくるんだって。なぜかっていうと、あいつ金やったみて、二人で結婚しようってね、金預けたんだってよ、その女に。だから金取り主義ね、最後はね、夫婦で収まった、金取られただけ、バカ男ね、酒水で薄めちゃいなって。そうだね、まちょこちゃん薄めちゃえばいいかね、ぽんちゃん夏休み秩父に来たよ。そうなん、あら、秩父にいるんですか。いいとこでしょうね。タンタンタヌキプレイボーイだったべかって、わかんないけどね、よくだって旦那も旦那だってね、自分の母ちゃんを送ってくるんだっつうで、わざわざ、やだね、やだよ、旦那も旦那で彼女がいたっつったで、でも元のさえ収まったんだよ、結局は夫婦でね。ゴールデンキャデラックさん、ケイティプレゼントってありがとうございます。ありがとうね、いつもありがとうございます。あ、ジュリーちゃん、あら、相原さん、変な女に引っかかったねってね、そうだよ、プーさん、めった電気代上がるねって、上がるよね。猫田さん、若い時、よせさん、ハマったわけね、ハマんねえよ、あいつがあんなとこいね、近くにアパート借りなきゃ私こうならなかったよ。私に頼んだから、アパートをね、子供が帰ってくるからって。私休んでたんだよ、自分の母親が具合悪くてね、売り休んでたらさ、子供が帰ってくるんでアパートを借りたから、とりあえず暮らせるだけのものをとりあえず買ってくれって言われてさ、3万円預かったんだよ私。それで夜間とかね、ちょこっとカーテンとか買って、そうだよ、お金を返してもらってないのかなってね、誰も金返す人はいねえやな。タンタンタヌキブラブラ、浮気と不倫はバチ当たるっぺよって、ほんとね、本当だ、罰当たるよ本当だ、
浮気とあれは不倫はってその通りだな。スーパーマンチョうまいなこれね。今日は怒るじゃなくていいね、ね、怒る人いないからいいで、こういうのが一番幸せ、精神的にね、ね、そうでしょ、スッパムンチョってうまいんだよね、猫田さん、スッパムンチョ、梅味、おいしいよねって本当ね、めちゃ平和が一番だ。そうだよ。文句言う人いなくていいよ。誰もね。たまちゃんは穏やかに年々して。これが最高だよ。これが普通だよ。この生活が普通。ね。プーさん、テレビ消したってね。あ、見てたの？プーさん今日テレビ見てた？おじがいねえとせいせいする。これでさ、あれだいな。10時半から2時半だから今仕事終わるで、おじ早く帰ってきなくていいやな、ほんとね、もう2時半だから終わるでね、飯食ってくるんかさ、金がなきゃ食えねえやな。こないだ吸ったって言うからよ、3万円バカだな。あの時はね、うちにいたんだよ。だけど私がイライラしてさ、一緒にいたくねえから、パチンコでも行ってこうっつってやった。だってさ、パジャマ着てずっとテレビ見てられたんで、たまったもんじゃねえだ。追い出した方がいいからさ、どうでしょう。あ、そうか。父がつけっぱれ。そうなん、プーさん。タクちゃん、静かでいいねって。本当だよね。めった消してほしいねって。ほらね。お父さんがあれなんだ、つけっぱれなんだ、プーさん。タンタンタヌキさん。それが昼飯だっぺかって、これ、違うよ。昼飯はね、何食ったっけな。昼飯はね、昼飯さ、大したもん食ってねえんだよ。そうめんあるんだけど、そうめんと焼きそばあるんだけど、それちょっと食いすぎだから、そうめんと焼きそばはやめてね。今日食べたんは、さつま揚げ、生協のさつま揚げを2枚食べて、ほんでね、チーズ2つ、カルシウムのね、カルシウムのチーズ2つ。あれと茶碗蒸し。茶碗蒸しとしと食べた。冷たい茶碗蒸し。ね。それとさ、いちごがあったでしょ。慎吾のリスナーさんが送ってくれた。いちご。あれを4つぐらい食べた。ほいで、薬飲んできた。あとはこれ、スッパムンチョ。だからご飯類って食べてない。そんなもんでいいんだよ、私。ね。あとは焼きそばとさ、冷やしそばある。ほな、食べないねよ。みーちゃん、酔っ払ったら、タクシーで来たっかねって。あの時さ、パチンコでさ、雨降ったんじゃない、雨降ったからタクシーで帰ってきたんじゃねえんかな。違う？多分ね。おじさん、あれもらってきたんだよな。タオル。タオルただくんないよね。乗らなきゃね。そうだよね。あ、まるちゃん、ナイスしました。ありがとう。ありがとう。
いつものまるちゃんと違うよね。まるちゃん二人いるんかな。ありがとうね、まるちゃん。ありがとう。あ、ナイス。ありがとうございます。ありがとうございますね。ありがとうね。今日静かでいいな。これが普通だな。昨日はさ、あ、いつものまるちゃん、サムネ変えた？変えたよね。あ、そうなんだ。ありがとう。ありがとうね。サムネ変わった。変わったよね。ラマちゃん、タクシー、ゲーないの。どうなんだろう。変えたよ。ワンちゃんだよってそうでしょ。どうもね、あれと思った。いつものまるちゃんと違うからさ、サムネが。かわいいね。このワンちゃん飼ってんの、まるちゃん。かわいいね。ああ、どうもわかった。ねえ、ありがとうね。ナイス、ありがとう。ありがとう。みーちゃん、大福も食べないと悪くなっちゃうよって、そうなんだよね。まだあるんだよ。あれ、冷凍してあるからさ、ここへ早めに置いとけば、自然に溶けるからね。一番初めさ、大福にいちごの入ったの食べたんよ。ほいで、二つ目はみかんだった。みかんってさ、丸っきり一つ入ってるから、でかいね。食い出があった。今日はいちごをさ、4つぐらい食ったからさ、なんつうの、こう箱に入ってるいちごあるでしょ。まだ傷んでなかったよ。飼ってないけど、かわいい画像があったからって。あ、そうなんだ。ああ、飼ってはいないね。そうなん、かわいいよ。どうもサムネが変わったからね。あれって、まるちゃん、二人いるんかなと思って。あ、犬好きなんだって、そうなんだ。かわいいよね。かわいいよ。みーちゃん、こうかな、もの、腐らせたら。もったいないからねって。本当だよね。本当だよ。だから私さ、いつも賞味期限ちゃんと見て食べるよね。昨日は余計疲れたんだよ。業者がいたじゃん。業者、パソコンじゃね、あのクーラーのね、業者さんが動いてると疲れるよね。悪いなって気持ちがあってさ、ね、後ろ行ったりここ通ったりさ、すごい疲れるよね。まるちゃん、今日はおじい仕事って。そうなんだよ。おじいいつもさ休みなんよ、木曜日ほどデイサービス行けるんだけどね、まるちゃん。私ほらおじいがいないからデイサービス休んだんだよ。なぜかっていうと、たまちゃんかわいそうなんだよ、一人で。私がいないとね、暑いとこさ、ここの窓を少し開けときゃいいって言うけど、たまちゃん暑くてかわいそう。ほいでさ、選挙も来たんだよ、1時半ごろ。俺だから誰もいないと困るからね。そうで、慎吾がきちんとやってくれりゃ、で行ったよ。慎吾がで、もうね、慎吾はね、黙って出かけちゃう。今日起きたらもう車ないよ。だから午前中行ったんだね、お風呂に入ってね。だからね、きちんとね、やってくれる人がいれば出行くんだよ、今日も。行きたいよ。だけどね、おじいがもう休みじゃねえって聞いて、その帰りを慎吾がやってくれるかって考えたら、絶対やんないかね、あの子ね。だからね、昨日のね、あのおひ
12時ちょっと過ぎか、うん、電話したデイに、うん、申し訳ないけど一日休ませてくださいってね、うん、そうそうじゃないとね、やっとかないとね、朝の7時に起きて電話しなくちゃな、うん、だからねやってるうちお電話した方がいいよね、うん、ジュリーちゃんこれからもあやらさん木曜仕事をって、うん、あれ多分ね今度7月だけだと思う。8月はね予定が言えば休めると思う、うん、休めれば私デイに行けるんだよね、うん、誰もいないとかわいそうでしょ、たまちゃんが暑くてね、たまちゃん気持ちよさそうだよ、私と一緒でしょ、今あそこで寝てるね、これで私がいなきゃかわいそうだね、たまちゃんね、あと生協だって来てさ誰もいねんじゃ困るでしょね、置いて大丈夫なもんだったらいいよ、トイレットペーパーとか買うからああいうもんだらいいけど、私鉄分の飲むもんも買ったし、あとはねなんだっけ、レンコンのほら、なんだっけ、うん、さつま揚げ、レンコンがね、さつま揚げになってる、ああいうの買ったし、あとロールケーキ、安いやつ、一番安いの、ロールケーキ、うん、高いのはね、300円とかする、私のロールケーキはね、200円とちょっとだよ、うん、あれも買った、だから冷蔵庫入れといた、うん、紅茶かなんかと一緒に食べるかなと思ってね、そうなんよ、うんうん、これから、うん、タンタンタヌキさん役立たずがーって、そうだよ、うん、役に立てば私でいけるんだよ、今日慎吾がちゃんとうち留守番してたまちゃんの面倒見てね、ね、ほいで生協来たらきちんとしまえればいける、だけどもういねんだよ、気がついたらいねん、どっか行っちゃった、これじゃダメだよね、うん、責任感ねえからさ、猫田さん、よせいさん、で好き嫌いって、いやいや私行かないと困るんだよ、で、うん、だってお風呂入れねえんだから一人で、でがなくなったら困るよ私、うん、猫田さんね、うん、あ、ジュリーちゃん、たまちゃん、幸せ戻られってね、そうだね、今は幸せよ、たまちゃん、おじいが帰ってくるとかわいそうよ、追い飛ばされるから、キッチンで配信してる時も、ヨシエさんのそばにいたね、そうなんだよね、うん、ほんとね、みーちゃんね、嫌なんだいね、あの男がね、ジュリーちゃん、ヨシエさんで行ければお風呂入れるからいいんだねって、そうだよ、頭洗ってもらえるしね、あ、今日は行けねえから、でもさ私外に出ないから汗かかない、氷でさ外に出たら汗びっちょりだよ、風呂へ入んなかったら汚いよね、うん、私さ外に出られないから玄関を降りるってこともね、だから汗かかない、毎日ほらクーラーかけてるから夜も、だから全然汗かいてない、だからさそんなに汚れない、うん、これでさ外に出たら汗びっちょりでさ汚いできっとね、うん、うん、猫田さん、そうか、そうだね、困るねって、そうでしょね、こちらジュリーちゃん、私シュートお風呂入れるとき汗ダクダクだったよって、そうなん、シュートさんお風呂入れたんだ、大変だねジュリーちゃんね、お嫁さんなんだジュリーちゃんは、そうなん、うん、自分のお母さんじゃなく
お嫁さんね、大変だね、うん、そうだね、うん、このさ、猫田さんのサムネ、たまちゃんかさ、猫田さん、違う？たまちゃん似てるんだけど、違う？うん、たんたんたぬきさん、水遊びしたいってなーってね、したいってよ、うん、そうだな、うん、こっちジュリーちゃん、そうだよ、長男の嫁、笑うって、大変だね、うん、大変ね、うん、あー、シュートさんとね、うん、結構ね、嫁とシュートって昔から大変よね、ね、いい、いい、あの、ほんと、お互いに神経使うね、そうだね、長男の嫁さんなんだ、大変だ。ね、汗だくなっちゃうね、本当だね、うん、バキちゃん、エアコンよかったですね、ナイス、ありがとう、バキちゃん、ありがとう、ナイス、ありがとう、ありがとうね、うん、ありがとう、あのんのんちゃん、こちらお疲れ様、ナイスさせていただきますって、ありがとうございます、ありがとうね、のんのんちゃん。いつもありがとうございます。こちら、KP10 個、ありがとうございます。ありがとう。風船10個、ありがとうございます。ありがとうね。ありがとう。いつもありがとうございます。ありがとうね。今日は暑いですね。なんか曇ってたけど、また晴れてきた。ね。暑いね。こちら、ピッピちゃん、ヨセさん、ナイスしましたって、ありがとう。ピッピちゃん、ナイス、ありがとう。ありがとうございます。ありがとうね。皆さん、ありがとう。ね。スッパムンチを食べてるからね。うん。あ、ようこちゃん、ようこちゃん、よせさん、ナイスポチーって、ありがとう。200、うん、ありがとうね。まるちゃん、おじ、はやでって、はやでだよ。はやでだとね、10時半から2時半、もう仕事終わってるよ。もう2時半過ぎたもんね。そうだよね。4時間だから、4時間。ね、昨日さ、酔っ払ってさ、会社に電話してんだよね。それでさ、店長に言ってんだね、昨日ね、酔っ払ってね、明日悪いんだけど、俺、6時半までできねえんだけど、5時ぐらいに終わらせてもらえるかね、なんて言ってる。そしたらさ、店長がさ、明日は午前中出勤だから、6時半じゃなくて2時半ですよったら、あ、そうか、俺は勘違いしたって言ってた。酔っ払ってんだよね、うん、自分の出勤証は分かんねえんじゃない。私、人のでも見りゃ分かるでね、うん、みーちゃん笑うってね、おたるさん風船ありがとうございます、ありがとうね、うん、まるちゃん笑うって、ののちゃんも笑う、たんたんたぬき目も酔っ払いだっぺよってね、うん、そうだね昨日はだってさ、腰が立たねえんだから怖いで、あっちぶつかれたりこっちぶつかれたりさ、物壊されちゃうよ、嫌だよ。おいで便所減らしょんべんが引っかかってて嫌なっちゃう。うん、サマちゃんご飯かな。はいよ、はい、サマちゃんご飯行きました。うん、たまくんだーってね。みーちゃん、出勤。
今日見てわかんねえじいちゃんって言ってたね笑う。そうでしょ、うん、わかんねえって言ったよね、うん、頭パニックなんじゃないね、のんのんちゃんたまちゃんかわいいってね、うん、たんたんたぬきちゃんおじいのブラブラプロペラだって、うん、プロペラだね、うん、ほんとね、うん、はるちゃんたまちゃん元気でよかったってね、そうでしょね、うん、たまちゃん自由にしとくから私ねめったいじんないかわいそうでしょね、そうだね、うん、まるちゃん一生瓶どうしたんってあるよ、うん、隠してないまだ。だから帰ってきたらね私言おうと思ってこれは絶対飲まないでねって、うん、ね、うん、で金がなかったらさ缶チューハイぐらい買ってやるからさ、そうじゃねえとさあれ飲まれたら困るからね、うん、これこっちは飲まないでねって、私頭おかしくなるって言おうと思ってさね、ほんとだよね、ブーさんたまくんめったかわいいよって、あいつもかわいいって言うんだね、たまちゃんのこと、うん、みほみほちゃんこちら毎日愛原さん出勤書逆さに見てた気づいて直してたけどって、そうでしょ、うん、ねえ、うん、もう酔っ払ってるからさ頭おかしいんじゃない、ねえ、うん、みーちゃんかまうとたまちゃんはーはーしちゃうかかわいそうだって、そうなんだよねえ、かわいそうだよね、うん、ほんとかわいそう、うん、今日すごい穏やかでさ気持ちいいで、慎吾はいねえしじじいはいねえしたまちゃんと私だけだよ、最高に幸せ、怒ることもないよこれだったらね、幸せだよね。まさしさん ATM で金下ろしたら部屋をこいてしまった、そうなん大丈夫かい、後ろにさ並んでると恥ずかしいでな、 ATM で金を下ろしてさブーって出たらさ後ろ並んでたら恥ずかしいよな、人がいたって嫌だね、恥ずかしいね、まさしさん、しかも秩父だって、そうなん、ほんと面白いね、臭かったってなっての、タンタンタヌキのブラブラちゃん臭かったってなーってね、ほんとね、だけどさそういう場合あるよね、なんかさ並んでてさブーって出たら恥ずかしいね、男ならいいけど女だったら恥ずかしいよね、ノリノリちゃん笑うってね、まさしさん俺の部屋エチゴの匂いだって、そうなん、甘酸っぱい匂いなんだ、ほいじゃあ大丈夫じゃん音だけでね、えジュリーちゃんうわーやーってね、タンタンタヌキのブラブラヘドロの匂いだってって、ヘドロくせえな、うん、ヘドロの匂いじゃやだっぺよ、うんね、プーさんいくつってね、いくつってなんだろう、なに、うん、今日最高だよジュリーちゃん、甘酸っぱい、うん、へのにおいってってね、プーさんもぐもぐってね、うん、甘酸っぱいへのにおいってあるのかね、ね、こういうんだら嗅いでもいいよね、うん、
これちょうど甘酸っぱいの。ほら、食べてる。酸っぱムンチョ。うまいよ。甘酸っぱい。ね。これスーパー売ってるんかな。これ生協で買ったんだけどさ、スーパー売ってるんかな。うん。まさしさん、よしえはフルーツ俺のへですよねってね。そうなん。ね、のりのりちゃん、スーパームンチョ好きだって。おいしいってね、うまいよね。甘酸っぱくてとても美味しいね。なんかさ、雲行きがおかしいで、雨降るのかな、やっぱり。うんね、新聞で雨になってるんだけどね。のりのり、あ、これこの前スーパー買ったよって。そうなん、ふわふわちゃん買ったのスーパーで。ほんと、じゃああるね。これ生協なんだけどさ、高木ブー子ちゃん豪快ですねって、そう、テレコに移住とさ、いくらも挟めないからこうやって食べるよね。あ、のりのりちゃん、雨が降るよって。そうなの、北海道も曇り雨降りそうだって。そうなんだ、ふわふわちゃん、スーパームンチョ私も大好きだよって。そう、あののんちゃん、いつもありがとうございます。よしえさん、こんにちは。あ、仕事から帰ってきました。今日も元気でいてねって。ありがとうございます。ありがとう。今日ね、のんのんちゃんね、今日は酔っ払いがねいなくてとてもいいですよね。たまちゃんと二人だけ、しんごはいないね。あ、今日ほらデイはね休みたくなかったけど、おじいがいねえから、しんごは面倒見ねえからね、今日たまちゃんと二人とってもいいですよ。あ、ケーピーありがとうございます。ケーピーごこありがとうございます。こちら、あののんちゃん、あ、のりのりちゃん、みなさんナイスアイテム、パチパチってね。ジュリーちゃん、こんにちは。青空、小雨降って、きな虹が出たよって。そうなん。ああ、小雨降ると虹出るよね、綺麗だよね。ジャスミンちゃん、ナイスポチーって。ありがとう、ありがとうね。のんのんちゃん、静かなんですねって。そうです、たまちゃんと私だけだから。しんごはね、私が出行っても多分たまちゃんの面倒見られない、出かけちゃってるね。私とたま、あ、たまちゃん来た、ご飯食べてきたよ。ここ閉める。雨降ってきたね、いくらか。たまちゃん雨降ってきたね。ね、たまちゃん、たまちゃんと私だけだよ。ほら、たまちゃんいるでしょね。向こう見てますよ、窓の方ね。たま、たまちゃん雨降ってくるの。今日雨になってた、雨降ってくるわよね。え、たまちゃんご飯食べてきましたね。え、たまちゃん男の子ですか。いや、女です。高木ブーちゃん、あ、カッパ丸ちゃん、長とろ夕方にかけて少し降るみたいですねって。ありがとうございます。ありがとうね、カッパ丸ちゃん、いつもありがとう。伊藤和也さん、すんごーって。しんごいないよ、どこ行ったのかしらね。のりのりちゃん、
平和な時間だって。そうなんですよ、怒ること何もないよ、たまちゃんと二人だったら、うん、たーんたーん、たぬきさん明日病院行くってよって行くよ、あ、送迎が9時半だって朝の、うん、行ってきますね。なんかさ、血液の結果が出たんだって行ってくるね明日ね。のんのんちゃん、私明日病院なんです。そうですか、私と同じですね。じゃあね、ひかりちゃんこんにちは、よしえさんっていつもありがとう、伊藤和也ちゃん外やばい暑さだよって。そうでしょ、外やばいよね、やっぱりね。おじいが汗びっちょりになって帰ってくるんじゃない、おじいやだね、酒飲まれたらね。おくちゃん、よせさんこんにちは、今日もナイスしたって、ありがとうありがとうね。おくちゃんいいね、ありがとうございます、いいね、ありがとう。あ、ほりんちゃんもいつもありがとう、ナイスしたからねって、ありがとうね、ありがとうございます、ありがとう。こちらのりのりちゃん、みなさんナイスアイテムパチパチ。あ、喜一郎さん、よせさんお疲れ様ですって、ありがとうございます。盛り上げにゃんこちゃんありがとう。あ、にゃんこちゃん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 冷ーありがとうありがとう。喜一郎さんありがとうございます、ありがとうね。のりのりちゃんパチパチって。こちらリボンちゃんナイスしましたって、ありがとうございます、ナイスありがとうね、ありがとうございます皆さん。たまちゃんね、たまちゃん気持ちよさそうよ、うち29度になってる、28ぐらいにした方がいいのかしらね。28ですごい涼しいよね。たーんたーん、たぬきのブラブラさん、コンビニのおじいさんがあぶらげくれる時間だっぺよ、行ってくるだっぺなって。そうなん、ペミちゃん上来ていい子だね。タマちゃんほら私のそばへ来た、ペミチェーン、ペミチェーン、ペミチェーン、いい子だね、いい子だね。タマちゃんお利口だもんね。ねえ、タマちゃん、ペミチェーン。たまちゃん、あーかわいいって、みーちゃん、たまちゃんかわいいって、ありがとうございます、ありがとうね。ね、私のそばへこんくんのよ、たまちゃん好きだってね。あ、たんたんたぬき、ありがとう。こちら風船ありがとう、コンビニのおじいさん油揚げをってね、もらう時間だっぺよってね。あ、たまちゃんどこ行くの、落ち着くかしら。尻尾まっすぐかわいいってね、のりのりちゃん。猫ってさ、尻尾のどこパタンパタンってね、はたいてやるといいんだってね。たまちゃんどこ行った、あれどこ行ったんだよ、どこ行った、廊下かな、廊下行ったんかな、見えなくなっちゃったよ、どこ行ったんだよ。尻尾まっすぐってね、のりのりちゃん散歩って。いや、外へは行かないかもね、あ、外行ったら困るからね。
一旦落ち着きます。また後で来ますって。ありがとう。ありがとうございますね。のりのりさん、ありがとう。ありがとうね。いいねを10個って。ありがとうございます。風船10個。ありがとう。ありがとうございます。ありがとう。なんかさ、雷が来そうだよ。うん、たまちゃんさ、雷来るとね、テレビの後ろ隠れちゃうの。怖いから。音がガラガラゴリゴリってするとね、カッパ丸ちゃん、あれ、右や、後ろにいたようなって。いる？うん、行ったね。ここにいたけどさ、どっか行ったで。なんか隠れたのかな。ゴロゴロ様大嫌いなのよ、たまちゃん。どっかね、テレビの後ろに隠れたかもよ。ね、うん。ありがとう。ありがとうございます。ね。あら、今日は神奈川県は爆弾みたいでした。怖いって、そうですか。まだ関東はね、そこまでね、ガラガラってまだ来なかったね。雨が降ったけどね、そう。怖いですよね、雷もね。うん。そうなんだ、怖いよね。雨降るかな？うん。兄ちゃん、猫は目が悪いから割に耳がいいから雷怖がるのよね。そうなんだろうね。うん、鳴ってるよ、音がゴロゴロ鳴ってる。だからタマちゃんね、多分テレビの後ろに隠れちゃうよ。うんね、うん、ジャスミンちゃん、何食べてるんですかって。私、スッパムンチョ、うん、これね、うん、甘酸っぱいの、うん、ありがとうございます。あのんのんちゃん、あ、昨日停電しました。みんな泊まって、みんな泊まって困りました。本当ですよね、本当って。あ、冷蔵庫なんか困っちゃうよね。ね、うん、ありがとうございます。こちら、ケーキありがとうございます。ありがとうございますね。うん、みーちゃん、こっちは大宮だけど、晴れてるよ。そうなん。ほんと。なんかゴロゴロが鳴ってんね、秩父は。でもまだ降ってないよ。音だけの時もあるね。怖いね、冷房止まっちゃうもんね、停電になるとね。暑いね、冷房止まったら暑いね。ね、タクちゃん、秩父は雨降る、長瀞大丈夫って。うん、でもね、新聞だと雨予報になってるね、やっぱりね。ね、埼玉へゴロゴロ行ったかなってね。あ、友知さん、神奈川でも昨日雷怖かったですか。怖かったです。私も神奈川だけど、お日様ギラギラでした。どうですか、同じ神奈川でもね。そうですよね、ブーさん、停電したら車にいよって。そうか、車にいればね。ロビーちゃん、昨日はゲリラ豪雨来たって。そうなの、あ、怖いね。
自然現象もね、うん、怖いよ、ほんとね、うん、停電した時用に冷蔵庫保冷剤を入れてる。あ、そうなんだ、うん、保冷剤入れとけばね、冷たさ保つもんね。そうですね、プーさん、うん、みーさん明日大丈夫かな。明日10円コロッケ行く予定なの。そうなん、秩父の。ほら、まだやってんの10円コロッケ。私が行った新事まだやってるの、あのお店。ほんと、あの焼き鳥もやってんだよね、あそこね、うん、のんのんちゃん。神奈川でも違うんですね。怖くて息子たち LINE ばかりしてました。泣くってね、うん、怖いよね。ともちさん、この暑さ停電はきついですねって。本当だよね、停電されたらね、汗びっちょになっちゃうね。クーラーね、止まったら参っちゃうよ。ほんとね、たくちゃん、しんごさん、ドライブしようってね、しましょうってね。しんご今発信やってねえかよ。みーちゃんやってるよ。よせいさんとしんごくんの見たら食べたくなっちゃったって。え、しんごやってんの？うん？プリコさん10円コロッケしんごさんと行ってましたねって。うん、行ってった、うん、あの時まだ足良かったよね。こんなに歩けなくなかったよね。ドッグちゃんババーってね。あきやんちゃんばあちゃんナイスって、ありがとう、ありがとうね。赤木ぶーこちゃん、よせさん、お菓子好きなんですかって。うん、お菓子好きだよ。うん、ご飯はあんまり食わないけどね、うん、あののんちゃん、こちら今やってないですって。そうですか、うん、ドッグちゃん肩はやろう君って何か、肩はやろう君って何だろう、ちょっとわかんねえ。ありがとう、ありがとうね。いやー、大したことねえかな。入道雲が出てくれば雷だな。入道雲なんとなくね、うん、ね、ありがとう。こちらなんこれ、ケイちゃん、よせさこんにちは、ナイスに来ました、ポチッと。ありがとう、ケイちゃん、ありがとうございます。ありがとうね、みーちゃん。え、やってないの、調べたら出てきた、電話しよっと。そうなん、10円コロッケ、うん、うどんときつね、ひささん、煮込みうどん食べましたって。そうなんですか、うどん、きつねうどんさん、うん、あ、のんのんちゃん、よせいさん穏やかだねって、ありがとう。風船さん、こう、ありがとうございます、ありがとうね。穏やか、揉める人がいないとすごいいいね、気分がね、うん、怒ることないもん、揉める人がいなければね、うん、あとはたまちゃんと二人でしょ、私、うん、たまちゃんね、今どっか隠れたよ。あの、お布団の上いたけど、ゴロゴロが鳴ってるからね。
ドッグちゃん将来の夢ありますかってね。夢、こう穏やかに暮らしたい、こういざこざなくね、酔っ払いがあっちこっちひっくり返って、障子破ったりね、そうそう大きい音あげなくちゃ、だから穏やかに暮らしたい、怒る原因がなければ怒らないから、人間ってそうでしょね、ほんとね。うどん常久さん、母にせんべい買ってきてあげたら絶望されました。そうですか、お母さん本当、あら、兄ちゃん、妖精さん、本来優しい人だもんねって、本来はね、怒る原因がなきゃ怒んないよ私、のんのんちゃん、動物は敏感ですね、本当ですね、高木ブー子ちゃん、私の父も大、あら、週大酒飲みでした。そうなんですか、あら大変ね。うどんと狐久さん、親を殴ったことがありますかって、殴った、あるかな、母親と喧嘩よくした、原因があるから、研究。名古屋さん。私が日がすは作ってやって、おばあちゃんに持ってった。おじさん、おばあちゃんがね、この日がすはうまけた。ダーって畳に。ね、ほいで、原因があるから怒るの、私。原因がなきゃ怒んないよ。ね。母親に言ったんよ。子供がこういうことしたら、抑えるんが親だよねって、逆だよねって、私綺麗好きだからね、冷やしそばさ作って持ってってやったらさ、畳バーンって投げられる、怒るよ私、そうでしょね、おばあちゃん逆だよねこれねつって、頭ってカーって引っ叩いてやったり、ね、そしたらおばあちゃんなんて言ったと思う、昔はな、畳はな、お茶殻を巻いてよく拭いたもんだって掃除するねって、だからお茶殻と冷やしそば違うだべって、子供がやったら抑えるんが親だよって、また綺麗好きだから怒ったよね。怒る理由がありますね、そうでしょ、もろまや、もろやま町はトップみたいですね。そうですか。諸山町。諸山ってあれでしょ。なんだっけ。あれ。あ、諸山っつうのはさ、あれだよね。信号を生んだとこのとこだよね。あの、埼玉医大があるとこだっけ。違う。モンプチさん、ヨセイさん、こんにちは、ナイスをしましたって、ありがとうございます、ありがとうございます。うどん、うどうつ、うどつねひささん、戦争は懐かしいですかって。戦争、私戦争経験ないんですよ、戦後の子です、22年、終戦後の子なんですよ。だからね、わからないの。防空壕とかね、そういうのね。戦後の子な、ちょうど22年。ね。でもテレビなんかで見るとね、
大変だよね、一瞬の間にね人の命を奪うってことは良くないね。ね、みゆきちゃんこんにちは、ナイス送りました。今日もデイケア行ったんですか。行かないのよ今日、うん、私が行くと困るのよ、うち誰もいない、たまちゃん一人な、うん、それだからね、うん、普通なら行くんだけど、おじいが今日仕事なんですよ。いればね私行きます。だけどたまちゃん一人でかわいそう、暑いしさ、だからそういう理由で休んだ。うん、あとは慎吾がねちゃんとやってくれればいいのよ、私が行った後ね、たまちゃんの面倒を見て、生協が来たらね、冷蔵庫にしまうもんと普通の常温のもんと、そういうのきちんとできる子なら行きましたけど、私がいなかったらたまちゃん一人ぼっちだよ、暑い中だから、理由があったから休みました。はいね、うん、来週からおじいが木曜休めば行けますね。はい、今日はたまたま出勤なんですよ。なんか一人ね腰が具合が悪くてね勤められなくなっちゃったみたいだからね、うん、あの出が多くなったみたいね、うん、のんのんちゃん、うちの座敷の掃除は新聞紙でって、そうなんですか、うん、新聞紙、うん、そう、うん、千四郎さん、ナイスしました、ありがとうございます、いつもありがとう千四郎さん、高木ぶーこちゃん、ゆうせいさん優しいですねって、いやいやありがとうありがとう、私ね怒る理由なきゃ怒らないです。あ、ね、ちょっとね、うん、怒る理由がありすぎてね、うん、あ、なおちゃん、よせいさんこんにちは、ナイスしましたって、いつもありがとうございます。なおちゃんありがとうございます、ありがとうね、うん、うん、ありがとう、あ、あらあら、今日はいくらかいいですかね。なんかね気温は高いんだけどちょっとね曇ってきました、空がね、うん、さっきまで晴れてたんですけどね、うん、ちょっとゴロゴロってなるぐらい、うん、そんなでもないけど、なんかね、うん、松井和代さん、お姉様、ナイスです、松井よりってありがとうございます。松井和代さんナイス、ありがとうございます。昨日はすごいですね、理由が分かっていただいて、松井和代さんが当たりましたね、誰もね留守がいないんで、で休みました、ありがとうございます、ナイス、ありがとうございます。高木ぶーこちゃん、お肌綺麗ですよねって、いやいや全然ですよ、手入れなんか全然してないです私ね、うん、ありがとう高木ぶーこちゃん、ありがとうございます。あ、カラオケさんこんにちはって、エアコンつきましたか、うん、つきました、昨日ねやっとつけましたよ。はいね、業者さんがね遅く来てさ、6時半だよ、ほいで終わったんかね、行くだけな、10時ぐらいになったかな、すごいかかったよ、電気つけてやってた裏、うん、ね、なんとかつきました。はい、試運転昨日やってましたけど、うん、そうなんですよ、ありがとうございます、遅くまで大変でしたね、ありがとう、ありがとうね、カラオケさん、ありがとう。あかんちゃんでサボってないっすね、
姉さんに負けられないって。そんなことないよ、サボってんじゃねえよ。留守がいないから、誰かいれば私行きましたよ。ねえ、年中そんなこと言ってんな。よしだの。あ、流星さん、あかんはアンチかもってね。長トロライブなってますね。はい、音がしてます。降ってくるかな。音がしてますね。さきちゃん、台所配信できるねって。そうだね。うん。ゆなちゃん、ふわっちメガホン、ありがとうございます。ありがとう。ありがとうね。なんか雨来るんかな。音が鳴ってるね。おちや、ゆなちゃん、いいね、ここ。ありがとうございます。ありがとうね。ありがとう。うん、うん、めった降りそうねって。そうね、プーさんね、みーさん、おじいちゃん早く帰ってこないと寝れちゃう涙ってね。帰ってくると酔っ払いは嫌だね。もうね、仕事終わってるよ。2時半で終わりだから。10時半からだから。もう3時半でしょ。ね。もう仕事終わってる。ね。あれもいい加減だから。帰ってこないや。慎吾と同じ、いい加減。ね。どこで油売ってるんだ。どうでしょうね。ご飯食べてくるからね、いつもね。慎吾もそうね。何でもうまいもん食ってんだよ。私はあるもん食ってるだけ、うちでね。そうね。たまちゃんはね、テレビの後ろに隠れたんじゃね。ちょっとゴロゴロ様なってるからね。ほら、音してるでしょ。めった降りそうだねって。そうだね、まちょこちゃん、どっか引っかかってるかなってね。そうだね、だって2時半で終わりだもん。今3時半だよね、もうとっくに。帰ってこねえな、あの人はね。いねえ方がいいけどさ、喧嘩しなくてね。ずいぶん撮ってくださいって。ありがとう、高木ぶーちゃん、ぶーこさん。20分後ぐらい雷が長瀞路の近くにいるかもしれないようですよって。あ、そうなん。20分後にね。そうなんだ。どうもね、ゴロゴロ言ってんのよね。ありがとう、ありがとうね。たまちゃん、お布団にいねえんだぜ。テレビの後ろに隠れちゃったよ、多分。あのね、音に敏感、にゃんこね。酸っぱめっちゃうまいね。うまいよ、これ。20分後に来るんだね。あ、音鳴ってるもんね。
すごいね、ゴラゴラゴラってね、うん、なってるね、うん、あ、今さ、3時26分か3時26分って言うと、うん、もうカラオケ終わったな、うん、ではな、うん、あとは今ね、あれだね、おしぼりとお茶とお菓子が出てるね、うん、そうだよ、うん、うん、そうだよ、お菓子が出てさ、うん、3時27分つうとカラオケ終わって、あれだな、うん、4時ちょっと前に送るから、ほいで帰ってくるんが4時半、そうだね、時間でわかるよ今何やってるか、デイが、うん、みーちゃんはなってる、怖いってね、そうでしょ、うん、来るよな、こっちも、うん、あ、もうさ、よし、あちーってね、あちーね、あっつってね、もうさんね、うんうん、私も今日ね、デーを休んでんだよ、わけがあったからね、高木ぶーこさん、はあ、強いですね、私の父一本しかない歯を大切にしてますよ。そうですか。うん、私ね、うん、前がいれば、うん、いればよ。下はない、下はない。作ってたんだけどね、持たした歯がもげちゃって、下無駄になっちゃったのよ。うん、今日はお休みね。大丈夫って、うん、大丈夫だよ。理由があって休んだんだよね、うん、私が休まないとたまちゃん一人になっちゃう、ピンゴもいない、おじいもいないね、うん、かわいそうでしょ、にゃんこが、だから休んだね、しんごがちゃんとしてくれれば休まない、うん、あとほら、生協が来るし、私がいないとダメね、二人はいないんだからダメよね、うん、ふーさん、我が家寝た、ダイキンエアコンにしてたよって、そうなん、ダイキン一番いいでね、高級だよ、シンゴの買ったんはね、東芝だったね、シンゴのはね、東芝よね、カラオケさん、誰もいない日はいろいろ困りますねって、うん、そうだね、うん、ほんとね、うん、誰もいないとたまちゃんかわいそうだもんね。